デレマスピンの皆さん、お疲れさんです。千尋さんの中の人と誕生日が同じサカポンです。はい、本日もですね、無料10連の方を引いていきたいと思います。で今日からガシャ変わったんですけどね、昨日までフェスやったからね、あれないけど、今日からね、普通のまあ期間限定なんけども、普通のガシャになるんで、まあ出るか出ないかっていうのは期待薄でもね、まあ無料で回せる分はありがたいと思って、で今回もね、回していきたいと思います。ということでね、いつもの本体からやっていきたいと思いますよ。ありがとうございます。ではガシャの方行きましょう。今日からですね、まあ、14日までの14日14時59分までの、ということでね、アニバーサリーパーティーガシャですね、6周年のね、こちら来ております。アイドルの詳細見ていきましょう。いやいやいや、1人目、心を触れ合えばごめんなさい、ちょっと下回らなかった佐久間真由来ております。こちらはダンスビジュアル特化型です、ね、でセンター効果が新しい、センター効果になっていて、キュートジェットかっこステップ&メイク、キュートアイドルのみ編成時、キュートアイドル楽曲で全員のダンス&ビジュアルアピール値が 100% アップとなっておりますね。で特技もこれ 新しいもので、あなたと私の13秒前、高確率でかなりの間スコア 20% ダウン、ライブ中に発動した最も高いコンボボーナス効果 を極大アップして適用ということですね。モデルビューはこうなっております。あ、ごめん、なんかピンクが可愛らしい感じの眉ですね、うん、いいんじゃないでしょうか。服がこんな感じですね、可愛い。そしてスターアップ未来久川颯来ております。こちらは、ダンス特化型、センター効果クールユニゾンとなっております。クールアイドルの全アピール値 30% アップ、クール楽曲なら 55% アップ、特に満点のきらめき9秒前高確率で少しの間他のクールアイドルのスコアアップ、コンボボーナス効果を特大アップとなっております。特にこんな感じ、うん、明るい。あ、モデルビアちょっとさっき見ちゃったけど思わずちょっと後で、ね、ミオと一緒に見ますね。でミオの方が、超高のミーティア本田ミオ来ております。ボーカル特化型で、選択効果パッションプリンセスパッションアイドルのみ編成し、全員の全アピール値 50% アップ、特技は飛び立つ勇気9秒前中核率でしばらくの間コンボボーナス 20% ダウン、ライブ中に発動した最も高いスコアアップ効果を特大アップしていきよう。この風はこんな、こっちはかっこいいって感じ。ちょっとうなぎと、はやてとね、なぎちゃんって言っちゃった、双子だからね、はやてちゃんの衣装がこんな感じ。グリーンを、まあ、基調としてる、なんか明るい、まあ、はやてちゃんっぽい感じの衣装ですね。ハートが、その、まあ、宇宙がテーマっていうからね、ポーチのような、なんやろ、変わった感じですね、全体的に。でミオがこんな感じですね。お、なんかかっこいいのこれ、司令官って感じの衣装じゃないでしょうかね、
前、高確率でわずかの間、コンボボーナス 10% アップ、パーフェクトでライフ1回ヒットとなっております。今はこんな感じ。相変わらずちょっと席は、ちょっとキドキ出ます。少なくはなってませんけどね。漫画見てないからちょっと見出してね。眉の物語、なかなかこんじゃないかな。眉あっちにハートビクスのポットあったぞ。レインボーの壁の多い眉。あ、これは。なるほど。今何も。ちょっとごめんなさい。ちょっと無言になります。仲のいい双子の話ですね。あ、ごめん。眉の間違えて落ちてた。で、ミオの話が、この二人でやったらダメだろう。危うくお笑いごとに持っていこうとしたミオでしたね。ではね、ありがたいです。行きましょうか。運営さん、千尋さん、いつもありがとうございます。このありがたいありがたい無料授業、本日も聞かせていただきます。よいしょ、よかった、限定スレア、来ました。よかった、初日はこんな感じですね。ということでね、明日も聞いていきたいと思います。ということでね、まあ明日も頑張って聞きます。それでは失礼します。今日はこの辺で。本日もね、無料従来聞いていきたいと思います。昨日はですね、まあ仕事だったんですけど、まあ一応限定プレイヤーの方みんなに来てくれただけでね、まあ良かったと思います。あ、じゃあねー、なんかボケたな。開始早々ボケてどないする。まあね、ということでね、今日はありがたい無料従来ね、今日も聞いていきたいと思います。ということでね、ありがとうございます。ではガチャの方行きます。
なるでしょうね。運営さん、千尋さん、いつもありがとうございます。このありがたい、ありがたい、ありがたい無料事例、本日もありがたく聞かせていただきます。ということで、行きましょう。青です。昨日白やったからまだ青でない。はい、先行保証レナさん、フレちゃん、サヤさん、ユキミちゃん、サチコ、コトクさん、ミサトさん、フェイフェイ、アキ、ルンソー、さあラストがでした。まあ明日も聞いていきたいと思います。また明日、はい、9月7日本日も知らない世界への挑戦でも、はい、プロデューサーさんが一緒ならイベントナスじゃなくて知らない世界、心の子、皆さんの声援届きなさい。お洋服の感謝して、過去の心、これ全部もっと幸せに、日の目覚めはおなじみの皆さんを、お洋服の流れに皆さんのせい、皆さんを新しいイベント、光だけじゃな、ま、回ってナスじゃなくてこれがナスじゃなくて、心のこも、もっと幸せ、太鼓の音が皆さんの声援、光に見、ナスじゃなくて、ま、回って、過去の心から溢れ、ま、回って、あら、贈り物が降ってきました。ついてますね。聞いていきたいと思います。でですね、ちょっと動画長くなりそうなんで、一旦今日の分までで、6周年合唱のね動画まとめさせていただきます。前半戦としてね、で残りはね、残りのね最終日までの数日はね後半戦という形で動画に収めさせていただきます。ということでね、まあいつものおまじないからやらせていただきます。
がたいという気持ちで今日も行きます。運営さん、ちひろさん、いつもありがとうございます。このありがたい、ありがたい無料樹齢、本日もありがたく聞かせていただきます。ということでね、本日の動画は以上となります。もしよろしければチャンネル登録の方お願いいたします。またね、私の過去の動画見たことないよっていう方、私のチャンネルページ動画リスト一覧から過去の動画を見ることができます。もしよろしければね、過去の動画も見てください。そして私、ツイッターの方でね、随時ね、時間不定期になりますが、お知らせさせていただいております。ミラティブの方で毎日ゲーム生配信やらさせていただいております。ほぼ毎日ですね。休む日もあります。まあ、ミラティブの方ではデレステをはじめ、ミリシタ、ユナクロ、ウマ娘などのゲーム配信をやらせていただいております。もしよろしければね、興味ある方、見に来てください。ということで、本日も最後までご視聴ありがとうございました。次回動画でお会いしましょう。サカポンでした。